どうも、この世界にいる人々の想像を重ね合わせたら、一体どんな国になるんだろう、研究家でおなじみの友成孝弘と申します。どうぞよろしくお願いします。いやー、パチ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 。ということでね、僕はですね、この後出てくる、桂文春さんのね、箸休めとして呼ばれた存在でしてですね。もうあまり時間もないので、早速ですけれどもね、本題に入りたいと思うんですけれども、皆さん、まあ、この動画が発表される時期は多分おそらく流行語大賞発表の時期ですよね。で、まあ、僕はその時期にもうこの世にいないと思うので、全くその予想を当てることはできないとは思うんですが、しかし、一方で、その年その時に関わらず、ずっと流行し続けている、みんなが言ったことがある言葉ランキングだったら僕は予想できるんですね。みんなが予想できる言葉ランキングってどういうものかなって説明しましたね。例えばこういうこと。みんなが言ったことある言葉ランキング第4位。一口ちょうだい。こういうこと。わかる？で、例えばランキング第14位。これの S ください。とかね。そういうことを、まあ、誰もが言ったことがある言葉ランキングって言うんですけれども、さて、1位は何でしょうかっていうのが、肝心な問題なわけです。いきますよ。シンキングタイム、スタート、ストップ。ね、はい。ここで何人の人が僕と答えシンクロできるでしょうか。誰もが言ったことがある言葉ランキング第1位はですね、ドルルルドン。宝くじ当たったらどうする？なんですね。はい、僕のこの答えと、シンクロした人が一体何人いたでしょうか？っていうことも気になりますが、まあ、これから下げる落語もですね、このシンクロというのをテーマにしております。では、どうぞ。じゃあ、始めますか。ああ、壊れちゃったな。かがえるな。仕方ない。わた。老人さん。何じゃ。あれが天聖橋なんだよな。間違いないな。周りは霧に囲まれておって、橋は何の装飾もない木の作りで作られておる橋だと、何かの古い文献で読んだことがあるからの。天聖橋ってさ、どんな光してるの？
どんな形してるの？僕、生まれた時から目が見えないから、わからないんだ。あ、そうか。ごめんね、少年くん。失礼なことを言って。まあまあ、それよりか、重要なことは、ね、わしらが、あの最終地点である、天聖橋の光に触れると、全員が生まれ変わることができるということなんじゃ。え、本当なんですか？ただしじゃ。ただし？ああ、ただし、三人の子を生まれ変わりたいというイメージが一致した時のみに限られると、何かの古い文献に書かれておったがの。ああ、そうなのか。少年くん、老人さん、僕たちは今までひどく辛い人生を歩んできた。少年くんはご存知の通り、生まれた時から盲目で、かつ難病で、ずっと病院で暮らしてきた人生を送ってきた。そして老人さんは確かに賢い巧妙な哲学者だったけど、晩年は孤独死してしまった。そしてこの俺はある天才に会って、妻子を失い、結局は俺が自殺してしまった。みんな、人生をやり直したよな。俺は絶対にこの天聖橋を渡って、人生をやり直すんだ。お主、人生をやり直す、生まれ変わると言っているけれども、それは人間限定と言っとるのか？当たり前だろうが。人間以外に何に生まれ変わるって言うんだ。え？あんたは鳥に生まれ変わりたいとでも言うのか？そうじゃの。人間に比べたら鳥の方がマシかもしれんの。いいか？周年くんよ。人間ちゅうのはな、古来から、生老病苦と言ってな、他の動物よりも辛い人生を送るのが定めなんじゃ。さっきの思う主の話を聞いて思ったんだが、もし仮にお主が生まれ変わって天才で、妻子を守ることができたとしても、その後も辛い人生が残っているばかりじゃぞ。それでもあんたは、人間のまま生まれ変わりたいっていうんか？それでもいい。俺は、妻子をなくして、絶望する人間な、人生なんて、絶対に歩みたくない。俺は、これまでの自分と、限りなく同じな、普通の人間に生まれ変わりたい。そこの小さいのはどう考えとるんじゃ。僕はそうだな。鳥に生まれ変わるのもいいかなと思ってるかな。だって僕、世界飛び回ったことないし、鳥だったら世界中飛び回って見ることができるでしょ。だから、それも悪くないかなって。ああ、話にならないよ。じゃあ、わかった。これまでの自分に生まれて変わりたいっていうのはもう、なしだ。もうなしだ。だから、その代わりになる案として、これまでの自分と限りなく同じな普通の人間に生まれ変わる。これで手を打たないか。僕はそれでもいいよ。やっぱり、
目が見えないのは嫌だし、難病で治療ばっかしてるのは嫌だし、何より世界を見てみたいからね。この目で、老人さんはどうなんだよ。わしは、賛成でも反対でもないわ。どういうことだよ。わしはな、そもそも根本的に人間が嫌いなんじゃん。人間という生き物がな。だからまでの自分に限りなく近い自分に生まれ変わっても生まれ変わらなくてもどっちだっていいわい。あんたさ、ここに来て輪を乱すのかよ。これだからジェネレーションズギャップっていうのは嫌だよ。まったくよ。これだから老人は嫌だよ。そうやってさ、下の世代の夢を潰すのが楽しいのかよ。ちょっとやめた方がいいですよ。中年さんと老人さん。僕、目が見えない代わりに、耳がすごく発達してるんですよ。自分で言うのもなんなんですけど。だから、二人がすごくいがみ合ってるっていうのが、すごく聞こえるというか、感じ取れちゃうんですよね。そんな風にいがみ合っていたら、絶対に同じイメージなんて共有できませんよ。ああ、そうだな。ごめん、少年くん。ふん。で、問題はさ、これから生まれ変わるにあたってさ、これまでと限りなく同じな普通の人間に生まれ変わりたいっていうイメージで一致するかどうかだよね、この三人が。そうだな。俺は先に言っておくが、妻子が死なずに済むような、これまでと人生と限りなく同じな自分に生まれ変わりたい、それだけだ。老人さんはどうなの？わしもこれまでの人生に限りなく同じな普通な人間で良いわ。で、子供くんはどうなの？僕もそれでいいかな。そこで、やれやれといった感じで、老人さんが口を開きました。言ったじゃろ？これまでの自分と限りなく同じな普通な人間で良いと。だったらなぜ？老人さんは渋めをして、教え悟すように中年さんに言いました。だから、今までの自分と限りなく近い普通の人間っていうのは、今の姿のことじゃ。どういうことだよ。さっき言ったじゃろ。わしは根本的に人間が嫌いなんじゃ。生まれ変わっても、生まれ変わらなくても、同じようなことじゃ。結局、こういう死人になるということなんじゃ。その言葉を聞いて中年くんさんはあっけに取られてしまいました。すると少年くんはそんな中年さんを見て優しい言葉をかけてくれました。すごい言い出しにくいんですけど、なんだよ。僕実は老人さんが初めから生まれ変わる気がないことを知っていたんですよね。どういうことだよ。僕ら目が見えないでしょ。声が発達してるでしょ。だから老人さんの声のトーンから、ああこの人は生まれ変わる気がないんだなっていうのがよく分かっちゃったんですよね。てへへ、すいません。分かっていたんだったら、
なぜ君は、ああ、これも言いにくいんですけど、実は僕も、老人さんと同じく生まれ変わる気がなかったんですよね。どういうことだよ、少年くん。中年さんは最初僕の人生のことを生まれながらに盲目で難病でずっと病院に暮らしていただけの人生だったっておっしゃいましたよね。でも不幸ではなかったんですよ。悔いもなかったんですよ。何せ僕は両親に愛されましたし、それより、病院内にガールフレンドもいたんです。恥ずかしい話ですけど、だから、まあ、確かに、旗から見たら、すごく悲劇的で、かわいそうな人生かもしれないんですけど、僕は僕なりに、僕の人生を生き切ったって思っているんですよね。なんか、ずっと引っ張ってきたみたいで、すいません。そんな少年くんの言葉を聞いて、中年さんは呆然自失とする以外ありませんでした。そして、周囲を霧に囲まれて、最終時に光がぼんやりと浮かんでいる天聖橋を再び見上げました。光は何も語ることなく、ただただ橋の最終部分に漂っておりました。霧があるけど、霧がない。さて、ここで人生に対して三つの選択肢があることが分かりましたね。僕たちは。一つは、中年さんのように人生をもう一度やり直したいという考え方。二つ目は、老人さんのように人生を諦めてしまうというニヒリズム。三つ目は、少年くんのように、時間は関係なく、悔いを残さないように生きる、ということ。僕は、個人的には、お後がよろしいようで。